眼科医の平松です。今日は緩和ケアについてお話ししようと思います。緩和ケアって何なのっていうと、病気があったりなんかして痛いとか辛いとかいろいろあるんじゃないですか。で、病気は治すのはできないと。なんだけど、痛みや辛さだけ取りましょうっていうのが緩和ケアという方法です。これ絶対知っといた方がいいです。あのね、なかなかね、まあ、今の時代は緩和ケアね、いろいろ紹介してくれるところも多いけど、緩和ケアなんかいいからメインの治療だけやってればみたいになっちゃうところって、目だけじゃなくて、まあ、がん治療とか、もしあなたの家族が末期がんになったとかって時、緩和ケアのことを知ってるだけで本当に人生良くなるので、まあ、ぜひ最後まで聞いてください。緩和ケア、特に代表的なのは痛みを取るってことになります。眼科でいうと一番多いのが帯状疱疹、ね、ヘルペスウイルスっていうウイルス系の、ね、もので、痛みが出ることが結構あるんですよ。その場合、帯状疱疹に対して痛み止め、飲み薬とか、場合によってはブロック注射とか注射ね、して取ることがあります。はたまた緑内障とか、まあ、それ以外ので、目痛いとか激しく結構痛いんだよねって人、ドライアイとかでもいらっしゃると思います。本来的にはドライアイの治療とかそっちがメインです。ただそれだけではどうしようもない人ってやっぱいらっしゃるんですね。ってなってくると、まあ、もちろん目の治療は目の治療でする。緑内障があって目の奥が痛い、それはして、それでも痛い場合は緩和ケア、ちなみに痛みだけを、ごめんなさいね、痛みだけを取る治療っていうのはある。例えばモルヒネとかって言って、まあ、要は飲み薬とかで、ちょっと麻薬系のお薬にはなってしまうんだけれども、そういうものを使って、痛みを取るような緩和の治療をされるってこともあります。それはね、知っといた方がいいです。結構抗眼科医では緩和ケアの痛み止めとかを使わないとかやらないってところは多いです。まあ、私自身もそこまで強い治療は自院ではやってなくて、緩和ケアの先生のところに行って痛み止めをやってもらってくださいとか、まあ、そういうふうにご紹介するケースが多いかなと思います。個人的にはね、山形にいた時に山形大学の、麻酔科の先生がそういうののすごい第一人者的な先生で、なので、モルヒネを使った痛み止めとか、はたまたブロックとかを含めて痛み止めをしっかりするような治療をされていて、もちろん眼科で辛い思いをしている痛いって患者さんがそれで良くなった人もいます。はたまたもちろん末期がんとか、本当にね、辛いのを治すってこともあるので、結構この緩和ケアというのは眼科的にも重要ですけど、それ以上にあなたの人生でいつか必要になる場面があるかもしれない。いや、あなただけじゃない、家族、お父さんお母さんおじいさんおばあさん、ご自分の奥さん、旦那さん、ね、子供で必要になる場面があるかもしれないので、これ知っとかないと辛い思いをすることは結構ありますので、ぜひぜひ知っておいていただければと思います。で、このきっかけいただいたのは質問いただいたんですね。平松先生お疲れ様です。目の病気とは違いますが、緩和ケアのことを取り上げていただければと思いますと、もしもの時治療法は、などありましたら、お時間がある時で結構ですのでお願いしますっていうのがあったのでお答えさせていただきました。非常に重要な緩和ケアということなんで、ぜひ知っておいていただければと思います。よろしくお願いします。